けどね。あ、そうそう、宇宙のフリーメイソン系の占い師です。もちろん、イルミナティの占い師もおるよね。ヨハネ黙示録の最後のページは、それも春別してるってこと。つまり、ニューエルサレムに入らないのは、イルミナティ系の占い師。フリーメイソン系の占い師は、うちのさ、そういう時は、シュッて打ち足。ご主人で、ね。で、今の話、今先の話で言うと、結局、肉体トレートの童貞は、まあ、無理いかがったでしょ？完全統一じゃないよって言ってんの。ほんまに完全無欠の完全同一が肉体と霊、すなわち細胞と自我との間に証拠づけられるのと、何十年でできるの？70年かかった無理言うたら100年すら200年もう死んでるやろけど今の人やから。だから肉体的で、で神同士の結婚なんか無理やで。な、そんな適当な差配したらあかんのかと、占い師が。そんなのいるみないのに。いるのに、そんなことするのかって。な、じゃあ今度こっちでそれ引き剥がさなあかん、そんなの。しんどいね、それ。めっちゃすごい労働賃金やで。適当に積むやってやつの。あと始末しりゅういなんと。どんだけもらうのかな、そんなの。な、めっちゃしんどいさがあかん、そんなの。まあ縁切りでやってもらえるわ。そっち行けよ。な。縁分水なんか見事で行くなら、間違ってるからな。な。親がおんのそんなすんの？先祖がおり、先祖祀ってるやったら、なんでそんな縁分水とか行かなかんの？な。駆け落ちしたいんやったら別ですよ。ただし、その細胞と自我との間に、ほんまにどんな因果関係があんの？そういう証明できへんの？みたいな。